今日の方演奏は終わりになります。でこれからクリスマススペシャルと題しまして、アンサンブルの方の演奏、歌も含めまして、5曲お送りいたします。まず1曲目なんですけれども、「おお清き夜よ」。今日はクリスマスイブです。街はにぎわっていますが、本当はキリスト誕生の前夜、静かに祈りを捧げる日。この曲の歌詞に「互いに愛し合えと主は愛と平和の」と書いてあります。来年はいい年であるような祈りを込めて、天使のような歌声で田中明人君、田中智弘君が心を込めて歌います。歌の指導は三条高校合唱部石川萌さんです。では用意ができましたらお願いいたします。演奏の方は松田美月さんと村瀬先生が伴奏の方をします。よろしくお願いします。